さあ、ガルバの波板6尺であります。6尺、これを3等分していきたいと思います。さあ、それでは610でいきましょう。3等分です。これで2枚つけていきたいと思います。この10ミリの鉄筋を使って風防の、支柱にしたいと思います。半分の91に切りたいと思います。
みやすいようにちょっととんがらがしたいと思います。さあ、ちょっとグラインダーでとがらしました。で、なんとか地面に刺さりそうです。支柱を通すリングです。それではアクリルスプレーの黒で、塗っていきたいと思います。長さ90センチ、長さ90センチの、鉄筋です。焚き火用風防、作りました。それでは、立ち上げていきましょう。